はい、じゃあ始まりました、ハイチのダラダラジオ第196回でございます。今回テーマが6月あなたは誰と戦いますかというテーマでいきます。で、最後に大好きな YouTuber っていうのをちょっと おまけというか最後に少し話をするんですけど、まあそんな感じでいきますので、よかったらお付き合いください。現在椅子がギシッて言っちゃった。日付超えて6月4日の今午前1時です。ちょっと夜中なんでね、ちょっとあの画面が暗いのと、ちょっとテンションが少なめじゃない、テンション少なめってなんだ、落ち着き目なんだけど、まあ普通に話してるんで、あのテンション元気ないわけじゃないからね。じゃあ行きますか。で、6月一発目なので、まあ6月のテーマを話して、テーマ？まあこう過ごしていこうね、こういうの注意していこうねっていうのを話していきます。で、5月の最初に話したのが、先を見るようになるからさっていうところを話したんですけど、6月っていうのはちょっと似てます。似てるんですが、まあ、あなたは誰と戦いますか？っていうのを書きましたよね。で、その問いかけに関して、まあ、ちょっと自分なりの答えをね、考えてほしいっていうところもあるんですけど、一番はさ、もうね、6月ってまず、大事なことは、梅雨なんだよ。で、梅雨って雨が多くなるんで、ごめん、喉が。雨が、もちろん好きな方もいると思うんですけど、基本的に、ちょっとね、テンションやっぱり下がるんですよね。元気がなくなりやすい時期になります。ジメジメするし、ちょっと。そう。で、そういったところも加味する。ね、くはちょっと理由としては入ってくるんですけど、6月ってね、周りと比べるんだよね。これね、自分がすごい、まあ、生徒を教えてきたっていうところもあるんだけど、それと生徒を見てるところと、あと自分自身もそうだったなって思うところがあって、5月は自分に対して未来を見始めるんだよね。未来を考え始める。6月は周りと比べ始める。まあ、周りを見始めるっていうのもあるんですけど、6月って、すごく大事な時期になります。で、まあ、1年どこも大事なんだけど、で、何が大事って、これは受験生であろうと、受験生じゃなかろうと、やっぱりね、夏休みって大事なんだよ。まあ、受験生は当然だよね。もう夏休みで勝負が決まるって言われるぐらいだからさ。まあ、それで完璧には決まんないんだけど、まあ、結構決まる。確かに。夏休みの過ごし方次第で。とは思ってて。ね、1年生、2年生とか、ね、まあ、受験関係ない子に関しても、遊ぶでしょ？遊びたいでしょ？7月と夏休み。でも、それ遊ぶのと、じゃあ勉強とか、それやっぱり両立しなきゃいけないし、バランスよくメリハリつけなきゃいけないとこなんですが、その夏休み、まあ、7月の20日くらいからでしょ？で、6月関係ねえじゃんって思うかもしんないんだけど、いや、関係あるんだよ。このね、6月でどういう風な勢いをつけれるのかっていうので、7月がやっぱり変わるんだよね、大きく。で、これはダイエットとかと同じで、7月になったら始めればいいじゃんって思ってる人、夏に痩せようと思って、なんか痩せようかわかんないけど、先延ばしね、スタートを先延ばしにした場合、結局間に合わないんだよ、物事っていうのは。だから6月に始めなきゃいけない。で、6月に大事なこと、やるべきことっていうのは、7月、いい？まだ先の話だよ。話だけど、夏休みに自分は何をしたらいいのかっていうのを考えます。これはね、普段の勉強もそうだよ。普段の勉強もそうなんだけど、例えば、みんなさ、家帰るじゃん。まあ、部活ある子もいるよね。部活終わって帰った。で、何勉強しようかなって、まずさ、机で考えない、結構。で、それね、いつか、もし、そのね、いつもね、机座ってから何しよっかなって考える子、時間計ってみ。意外と時間経ってるから、その何するかを書き決めるまでに。だから、よく毎日の勉強するときは、学校で授業を受けてるときとかに、今日復習しよう、今日これ勉強しようって決めておくの。先に。ね、家帰って、まあ、風呂入ったりさ、テレビ見たりご飯食べたりあるじゃん、いろんな。で、もの、まあ、いろんなことが終わったらさ、勉強しようって座った瞬間に、もうやることが決まってる状態になってほしいの。これは効率的だよね、勉強としては。で、これは夏休みっていうその長い期間で考えた時もそうなの。夏休み入った時に、さあどうしよう、じゃなくって、夏休み入った、よっしゃ、これやってこうぜっていう。いい？っていう計画をね、6月から考えてほしいんです。ぜひ、これはやってほしい。で、その時に大事なことがあって、それが、自分と戦うの。もちろん、ライバルがいてね、すごい仲いい友達、今嫌いなやつかもしれないけど、お前椅子が超ギシギシ言うね。あいつには負けたくねえとか。それも大事だよ。いいよ。あいつと比べてってのもいいんだけど、その比べた、人と比べた時に、それが、おっしゃ、頑張るぜ、この野郎ってなるんだったらいいんだけど、誰かと比べて、はぁ、
やっぱり私ダメだわ、みたいな。そのね、マイナスに気持ちが落ちていく。比べるやり方というか、比べるっていうね。比べたことによって落ちていくの、気持ちが。っていうのはダメ。これはもったいないって、ものすごく。で、人と比べる、何かを比べた時に、基本的に8割9割、80%、90% は落ちる方向に持っていくんだって、人は。だから、基本的にあまり比べない。で、テストがね、初めてのテストが終わって、まあ、前期、こう、2期生の方とかは、まあ、終わったのかな、やっと。で、まあ、3学生の方はね、もうちょっと前に終わってるかもしれないんだけど、まあ、テスト結果が出てきて、周りと比べるんだよね、やっぱり。そう、そういう時期になってるからさ。で、比べて、気持ちが下がるんだったら、周りを見なくていいから。いい？周りがよく見えると。勉強しようより見えるかもしんないけど、違うんだって。今、みんなにとって何をしなきゃいけないのって。いい？みんなは、ね、君自身だよ。君自身が、あんまり君自身とか言わないけど、君自身が何しなきゃいけないの？何したら伸びるの？っていうのを自分自身に問いかけて、で、その自分の中の気持ちと戦ってほしい。サボりたがる気持ちはいるでしょ？もうやめたいな、サボりたいな、諦めたいなって気持ちが出てくるんだけど、そこと戦ってほしい。って思います。特に受験生の方はそうだね。で、6月は本当にそう。で、最初に言ったように、梅雨っていうその気候的な問題もあって気持ちが下がりやすいから、ものすごく。ネガティブに行きやすいんだよね。そう。で、そういう時に限って周りと比べるんだよ。ああ、ダメ。私も勉強してるんだけどなーって、周りは伸びてんのに私なんてダメなんだろう、どうせ勉強してもダメなのかな、もともとあれだし親も頭悪いしみたいなことになっちゃうから、いいね、周りともし比べてそっから勉強頑張ろうに持ってけるんだったらいいけど、気持ちが下がるんだったら比べない、人とっていうのをぜひね、6月は大事に、まあ意識してほしい、頭の片隅でいいからね、自分と戦う。そして夏休み、いい、遊ぶ計画も立てろよ。で、受験生はあんま遊べないけど。いい？ 1 年生の方とかは遊ぶのも大事。ね。メリハリだから部活もあるだろうし。でも、一番ざっくり言うんだったら、宿題、受験生じゃない方ね。1年生、2年生だったら、宿題を7月中に終わらせてみな。もうよくわかんなかったら、契約するのがわかんなかったら終わらせてみな。そう。っていうのは大事。で、終わらせて8月余るじゃん。よっしゃ、全部遊ぶぜって。もちろんそれでも構わないけど、やること先に終わっておくと気持ちに余裕ができる。気持ちに余裕ができると、あ、ちょっと勉強してみようかなって思ったりするの。これ不思議とね。そう、面白いんだよ、人って。そう。だから、もしね、なんかあまり思いつかなかったら、それもありかなと思います。早く終わらせるっていうね。まあ、参考にしてみてください。で、最後ね、大好きな YouTuber っていう。もうこれね、嬉しくてどうしても話したくてさ。そう、これね、ここ数日、一昨日ぐらいからかな、すごいフィーバーが起こってる。多分ね、もう聞いたことある方多いと思うんですけど、花尾さんです。で、花尾さんに関しては、自分もすごい前から好きで、そう。で、去年のクリスマスの時かな、ちょっとエンタメ要素の強い動画を撮ったんですよ、自分。その時に好きな YouTuber はっていうのに、花尾さんっていうのを出させて、ね、名前出させてもらって、勝手に出しちゃったんで、ほんと申し訳なかったんだけど、そう、出させてもらってて。で、そっから、まあ、ツイッターでちょっと交流を持たせてもらって、で、今普通に LINE とかもさせてもらうんだけど、超一緒なんだよ。そう。で、とにかくね、もう動画がすごい好きで、で、俺、花尾さんの動画の何が好きかって、もちろん今のね、もう普段の動画もそうなんだけど、真面目にふざけるでしょ。で、阪大なんで、大阪大学だからものすごく頭がいいわけ。もう俺なんかもう全然比べ物なんだから。めちゃくちゃ頭いいんだよ、彼の方が。でも、頭が良くって、頭がいい人がふざけるとこういうのになるんだよなっていうのが、すごい人柄とかからも滲み出る。で、花尾さんの動画っていうのは、ただ面白いんじゃなくて、見終わった後に頑張ろうって思うんだよね、俺。いろんな YouTuber さんいるんだよ。いるんだけど、すごい花尾さんのね、まあ他にもいるよ。そう思わせてくれる YouTuber さんいらっしゃるんだけど、うわ、面白かったよ。で、終わらないんだよね。見た後に、あ、なんか頑張ろうって、思わせ、もうすごいね、俺にとっては貴重な存在というか、そう、自分が学生で見ても同じこと思うだろうなって思うんだよね。絶対好きになる、花尾さん。俺が高校生とか中学生で YouTuber ってのは とにかく、あと、当時あったらね、なかったから俺。もう32だからさ、そう。そう。でさ、だから、で、たまにね、前から聞かれるんだけど、俺って、6年目入って、丸5年経って登録者24万人でしょ？で、ゆっくりペースなんだよ。勉強動画だから、登録者の増加もさ。
で、花尾さんとかは多分今一日何千人ってどんどん増えていって、で、そういう方がいっぱいいらっしゃるわけ。で、どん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 、まあ、抜かれていくわけだよ。いろんな方にね、登録者の数が。悔しいですか？って言われたことがあって、これね、不思議と悔しくないんです。まあまあ、悔しいと思うことはあるけど。でもね、やっぱり自分は勉強動画でやってるから、まあ、勉強動画の人に抜かれたら多分悔しい。それは。うん、と思うけど、ジャンルが圧倒的に違ったりとかすると、あとはもう、花尾さんとかだったら、もうね、多分一ファンなの。俺はもう。そう。ライバルとかじゃない。もうファンなんだよね。そう。だから、嬉しいんだよね。とにかく。嬉しいし、ただ単にやっぱりもっと自分も頑張んなきゃなって。悔しいっていうよりも、自分も頑張んなきゃって。もっともっと頑張ろうって。いいもの作ろうって。まあ俺は勉強だからあれだけど。っていうのを思わせてくれる存在かな。だからすごい嬉しくて僕は喋った。そう。ごめん、花尾さん。また勝手に名前出したけどね。まあ、ぜひあのね、もし初めて聞いたって方がいらっしゃれば、あの、花尾ってひらがなで打っていただけると必ず出てきますので、ぜひ見てみてください。あの、いろんなタイプの動画があるので、好き嫌い分かれるかもしれないですけど、必ず1個は、確かに200何本動画アップされてるんですけど、必ずね、1本あります。あの、あなたの心にハマる花尾がっていうね、と思うぐらいに、本当大好きな YouTuber さんなので、はい、喋りました。あとね、今日ちょうどね、20万人に突破されたってのもあって、本当におめでとうございます。いや、もうすごいですね。本当に嬉しい。まあでも、ね、自分も負けずにというか、まあ、さっきも言ったように人と比べることではないので、自分は30万っていうのがこの2017年の目標だから、そこを達成できるように、ね。多分、ね、本当に他の方、花尾さんとかの方が全然先に達成されると思うけど、あの、比べることではなくって、感化されて、エネルギーもらって、頑張ろうって気持ちをもらって、2017年の目標、達成できるようにね、自分は自分のペースで頑張っていきます。はい、といった感じです。長くなっちゃったね。では、今回は、ハイチのダラダラジオ、第196回、テーマ、6月、あなたは誰と戦いますか？で喋らせていただきました。今回も最後までご視聴いただき、ありがとうございました。では次回ね、また何か喋っていきますので、もしよかったら次回の方もね、ぜひ聞いてみてください。では、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。